こんにちは、MQDV です。最初の企画動画から1ヶ月、ついにプロトタイプ配布の準備が完了しました。お待ちいただいた皆様、ありがとうございます。初めての方のために簡単に説明しますと、話せる、会話できるインタラクティブな AI アシスタントです。詳しい説明は以前の制作動画をご覧ください。イントロを兼ねた挨拶はここまでにして、こんにちは、お会いできて光栄です。では早速この場所に祝福が入りますように。まず動画説明のインストールバットリンクをクリックしてください。そしたらこのようにインストールバットファイルをダウンロードできます。次にインストールバットをインストールしたい場所に移動して実行してください。インストールには約 3.8GB の容量が必要です。また Windows が C ドライブにインストールされている必要があります。テスト時はワクチンやディセンダーの環境には影響されませんでしたが、環境によっては警告が出る可能性もあります。私としては信じてくださいとしか言えませんね。設置が終わるまで加速。インストールがほぼ終わりましたね。インストールが終わったということなので2のキーを押して終了してください。ここまでインストールがうまく進んでいればいいのですが、何かうまくいかない部分があればコメントを残してください。対応できるように頑張ります。フォルダ構造は画面を参照してください。ではメインXを実行してください。名前がメインXの理由は、はい、プログラム名の応募を受け付けています。前回名前応募者数なんと0名。良い名前を思いついた方コメントお願いします。その間にアロナ登場。先生、アロナに話しかけると API キーはないと言われます。設定を確認してもらえますか？キーとは簡単に説明すると、アロナの答えを作成してくれるサイトの接続キーです。詳しいことは後ほど説明しますが、基本無料です。まずはアロナの案内通りに設定に移動しましょう。設定は右クリックメニューで選択できます。何か設定が増えましたが次の動画で紹介します。AI のドロップダウンをインワールドにしてインプットを押すと、 API キーを入力できるウィンドウがポップアップします。ではインワールド API キーを発行しに行きましょう。アロナをちょっと横に置いて、動画説明のインワールドリンクをクリックしてください。次にサイト右上のゲットスタートを押してください。好きな方法でアカウントを作成してください。アカウントを作成するとこのような画面が表示されます。次はアロナの情報を作成したアカウントにインポートします。サイト左上のワークスペースをクリックしてください。次にインポートXスポットをクリックします。特に入力欄に動画説明に書かれている特をコピーして貼り付けてください。インポート、コンコムインポートをクリックして待機。
終了したら交通ワークス対象を押して出てください。コロナ追加を確認し再度ワークスペースに移動します。先ほどインプットしたワークスペースの右側にある鉛筆アイコンをクリックします。ワークスペース ID の四角形をクリックしてコピーしてください。設定に入り、コピーしたワークスペースをペーストしてコンボのボタンを押してください。その後設定を終了してイムポとしたワークスペースを押して戻ります。サイト左側のインテグレーションをクリックしてください。画面を避けてジェネレーターニュースキーをクリック。新しい下りができたらコピーベース64をクリックしてください。再び設定に入り、コピーした木をペーストしてください。コンフのボタンを押すと木が保存されます。同じようにリー・ギエルも木を入れてより優れた翻訳をすることができますが、今はキーが不要な Google 無料翻訳を利用してカロナが動作する最小限の設定だけします。あ、こんにちは先生、今日はどのようにお手伝いできますか？特に助けが必要なことはありますか？お知らせください。必要な情報やサポートを提供できるよう最善を尽くします。キーイケルキ発行については別の動画をアップします。そしてインワルドは基本無料だと言ってましたが、24年1月現在正確には月に5000回の会話が無料です。残り回数はサイトのプロフィールをクリックして確認することができます。回数を使い切ったら有料プランに変更しない限り月の月を待つ必要があります。自分だけのキャラクターを作成するためにインワルドについても後日別途動画をアップする予定ですが、まずは GPT ベースの AI を月5000回無料で使えるサイトくらいの認識で OK です。基本的なインストールは終了しましたので、ここからは雑談です。このプログラムは今後も開発を続ける予定です。まあブルアカスイカゲーム、マヨユキユビーライブアロナなどは人気がなくてやめたけど、せっかく Windows で AI プログラムを作ったので、チャット以外にもいろいろチャレンジしてみたいです。音声認識による会話とか、仮面認識とか。そこで今はインワルドなどの外部モジュールを借りない独自の AI モジュールを開発中です。そっちの方があれこれ規制や制限もなくなるし、そのためにパソコンも6年ぶりに買い替えようと思っています。アロナのアニメーション工場にも必要ですし、例えば髪の毛が揺れるアロナのスタンディングアニメーションのために画質を避けているにもかかわらず2日間ずっと演算しなければなりませんでした。その時は仕方なく妥協しましたが、パソコン交換後スタンディングを含め全体的に変更する予定です。そしてパソコンが良くなれば、今は開発でなかなか上げられない絆ストーリーの音質の学習速度も上がるでしょうしね。私の財布以外は万々歳です。それ以外はプログラムの品質向上のためにキャラクターの追加、ブルアカイドの世界観の学習などを言っています。この場所に祝福がありますように。マリーワスの始まりでね、雑談はここまで。今まで長い動画をご覧いただきありがとうございます。この動画やプログラムが気に入りましたら、コメントやチャンネル登録、いいねをお願いします。本当に大きな力になります。それではまた次の動画でお会いしましょう。